はい、おはようございます。バゴンでございます。今日はですね、高津屋さんですね。高津屋さんですね。駒ヶ根市の高津屋さんになんと久しぶりのマキシマムザトールくんでございます。お願いします。おはようございます。お願いします。あいにくの雨でヒノキオ天白が流れてしまってまさかのこの雑貨で高津屋に行くんですよ。すごいですね。今日はもう宴会です。今日宴会です。すいません本当に。いえいえ、こちらこそすいません。ここまで来てもらって。いやいや、本当残念ですけども、まあ、ね、私あの牧島の徹君と登れるのを本当楽しみにしておりまして、はい、今日は何ヶ月ぶり？何ヶ月ぶりだ。半年ぐらい？もう半年ありますがね、うん。そうですね。せっかくずっとこの日のためにいろいろ合わせて準備とかもしてきて、まさかの台風の影響でね、まあ、うん、高津屋さんに来ておりますが、まあ、牧島正徹君はあの今日65回目ということで、今年はね、今年高津屋さんに65回も登っているというあのちょっと変わってる人ですね本当。そんなことはないですよ。素晴らしい、素晴らしい人です。はい、素晴らしい人です。はい、じゃあ行ってみますね。いっぱい持ったんで、どこ行くんだろうこの人。はい、じゃあ気をつけていきましょう。はい、はい、お願いします。お願いします。ありがとうございます。すみません、ただいま時刻7時半でございます。高津屋神社ですね。安全祈願いたしまして、あのお参りしたいと思います。よろしくお願いします。もう汗が吹き出ておりますが、いや重いんですよいつも。重いです、ね、トレランザックにペットボトル1本でここ、はい、朝登るんですけど、はい、荷物ってこんなに遅くなるんですね。やっぱり遅くなりますね。なんか久しぶりにきっついです。高津屋さんがまたまたそんなこと言って、まだ始まったばっかですよ。そうですね、はい、ちょっとゆっくりいかないと多分山頂でバテちゃうんで。山頂でバテちゃう。まあ宴会ですけどね。はい、今日は宴会でございます。はい、気をつけて。気をつけましょう。気をつけて行きましょう。はい。はい。はい、時刻は8時7分ですね。8時回ったところでございます。気温はまあちょっと曇りなのでそんなに暑くはないんですけども、大変ですねやっぱり。普段と荷物が全然重いので。はい、5合目に着きました。はい、意外もうずっと高津屋さんは急登なので、はい、1.5 キロを400アップっていう、わすごいですね、割とすごいですね、ほとんどあの上りしかないので、はいはい、あの大変面白くはないです。いや面白いですよ。でもトレーニングにはすごくいいんですけど、いつもより長く感じますね道が。すごい。もうヘロヘロです。あの普通にこれ伝統博もいけないんじゃないかなって思いますねこれだと。あのこれ嘘だし、はい、マキシマムザトール君がこんなにヘロヘロなの初めて見ました私。ちょっとここで休憩です。休憩しましょう。じゃあ五合目ということで。はい、五合目ですね。誰も5合目とは言ってないですけど、自分の中で5合目って決めてるだけなんですけどね。そうですね、はい、ありがとうございます。はい、お願いします。高津屋マスター。ちょっと休憩しますかね。はい、そうですね、はい。はい、ただいま時刻は8時38分でございますね。スタートから約1時間半。で、水場ですね。ここから下に下ると50メートル下ると水場がジャブジャブなんですね。ジャブジャブですね。ジャブジャブですね。はい。あるそうです。多分、稲産地の水。稲産地の水。わかんないです。全然考えたことないんですよ。飲めるんでしょうかね。水場っていうぐらいだから飲めるんじゃないですかね。飲めますね。はい、あの人間
まあ、あの上に困ったら何でも飲めるっていうことなんで大丈夫でしょう。本当ですか。大丈夫だと思いますけど、うん、はい、まあ、マキシマム・ザ・トール君がいてるんで間違いないと思います。はい。まあ、あともうちょっとで、そうだな、そうは言っても時間かかってますね。今日かかってますよ。すごいかかってる感じが。1時間半ですね。ちょっとびっくりするくらい、いつも30分ぐらいで上がっちゃうんですけど、はい、やっぱ3倍ぐらいかかるんかなと思います、はい、荷物はすごい、やっぱ軽さは正義です。軽さは正義でございますね、はい、ということで気をつけて登っていきたいと思います。よし、時刻は8時50分ですね。先ほどから20分経ちましたね。はい、着いたぞ。来ましたね。うわ、すごいっすね、中央アルプス。お、なんて晴れてんだよ。なんでだよ。なんでだよ。なんで晴れてんの。あ、でもガスが上がっていた。ヒノキオだけが見えますね。今日行くはずだったな。見えてます。見えてます、ヒノキオだけ。ああ、え、これ今日は天気悪くなるのかな。本当ですね。だってね、うん、南アルプスも見えてますよ、あれって。まあ、そうですね。よし、もう飲むよ飲むよ、もう飲む飲む、飲みますよ。ありがとうございます。本当やりました。65回目。はい、はい、ありがとうございます。はい、撮るな。撮るんじゃないぞ。撮ってないよ。撮ってない。撮ってないんだろ。撮ってない。撮ってない。ちょっと気をつけて。トイレか。トイレこっちです。トイレ。トイレこっちですよ。トイレこっちです。トイレどっちだ。トイレ、トイレ、あ、トイレここ。ここにや。騙されんぞ。騙されんぞ。いや、ひどいっすね、本当に今日。これ天狗に文句言ったんですよ、これ。いや、だって本当におかしいぞ、それは。ひどいぞ、これ。おかしいぞ。なんで雨降らないじゃん。降らんぞ。本当に危ね、危ね。あの、高津屋さんいいですね。トイレもあります、本当に。いや、そうですね、はい。でこれからちょっと山頂アタックです。これから山頂行くって。見てください、ここに廃車がいっぱいあります。廃車、廃車です。廃車、廃車、廃車がいっぱいあるんですよ。 なんてマナーのあるでも、ここにトイレがあるんですよ。トイレ。でもちょっと山頂に行きたいと思います。ちょっと飲みすぎですよ。いい夏休みです、本当。あ、先、俺ちょっとトイレ寄ってくけど。え、山頂まで行きますよ。山頂まで行きます。はい、すいません、申し訳ないです。いやー、いい天気ですね、本当に。いい天気です。本当に、うん、ふざけんなって感じなんですけど。ふざけんなぐらいいい天気になっちゃって。本当に、全く困っちゃったな。どういうこと？でもね、はい、どこの山行っても、はい、こういう風に楽しめたと思います。はい、そうですね。まだまだあの時間はありますので。たくさんあります。たくさんあります。明日の朝まであるんで、はい、今日はいいですね。いい夏休みですね、私に、はい、そんなにね、ガツガツ登るが山じゃないですから。そうですね、はい、
夏夏山登っても、まあでもそうですね、あの低山で何やってんだっつって話ですよ。いいんですよね、こういうのも。いいんですよ。でも僕のこのなんかこの、はい、まあ、ちょっとあの申し訳ないですけど、はい、ホームコースだと思ってるんですよ。あ、もうトール君のあれですね、ホームマウンテン。ホームマウンテンで、はい、でいつもここを朝、はい、仕事前に行って、はい、まあ、今日も運動して皆さんに行きましたっていう、はい、いや素晴らしいですね、朝来るんですもんね。そうですね、うん、実はここに三角点、この看板もいいですね、この、はい、ここに景色これ三角点、はい、早朝です。早朝しました、はい、おめでとうございます。早朝です。はい、高津屋さんです。高津屋さんですね、はい、で、これカラスですからね。鳥じゃないですよ、鳥じゃないですよ、はい、で、谷、はい、私、本当1ヶ月ぐらい前で本当鳥だと思ってました。高いカラス、谷、高いカラス、山、はい、1331、はい、はい、低山です。ここら辺では低山ですが、いい山だと思ってます、はいはい、皆さん、あの、いい景色見れるとこなんで来てください。中アルプスと南アルプスね、楽しめますね、うん、何でも見れます、何でも見れます。北、本当天気いた時はね、あの北アルプスも見えるっていう、はい、いいとこなんで、はい、あの、皆さんよかったら来てください。 ありがとうございます。高津屋さんです。1331メートルです。はい、到着しました、ありがとうございます。三度の飯は欠かさない山通り大好きバゴンでございます。今日はですね、ヒノキオ岳に、中央アルプスのヒノキオ岳ですね、テント泊に行く予定でしたが天候に恵まれず、ですね、駒ヶ根市の高津屋さんにマキシマムザトール君と登ってまいりました。はい、はい、本当ちょっと残念な感じで来たんですけど、全然、楽しかったですね。楽しかったですね、初期払いっていうことで、はい、ここの山登って宴会してきて、でちょっと雷がゴロゴロと鳴ってきながら帰ってきましたけど、はい、まあ、いい参考でしたね。参考でした、本当に、はい、ここは春夏秋冬すごく関係なく登れるので、まあ、来ていただければいいかなと思うところです。はい、中央アルプスもよく見えるので最高だと思いますので、はいはい、いう感じでトレーニングに適してます ね、本当。マキシマムザトール君はあれですもんね、毎日登ってますもんね。毎朝ですね、毎朝ここにいますので、毎朝います。片道 1.5 キロ440アップ、はい、ちょっと割と急登ですよね、はい、急登だから、はい、急登ですね、これを続けるとやっぱ、はい、健康かなって思うんですけど、こんだけ酒飲んじゃうとまあダメですかねって飲みましたね今日、たまにはいいかなって思いますんで、はい、ありがとうございました。はい、またありがとうございます。はい、次は次はどっかアルプスに、そうですね、ちゃんとテントワーク行きたいですね。行きたいですね、はいはい、ありがとうございます今日は、はい、ありがとうございます。また、はい、次の動画でとりあえずお願いいたします。はいはい、とりあえず寝るぞ寝ますね、はい、それじゃあまたバイバイ。